皆さんこんにちは、キブタです。今日はこの間高架橋を作ったんですが、そこへ登るスロープが急すぎたため、スロープを少し緩くします。坂道の傾斜を緩くします。それでは始めます。
ユンボの有馬じゃなく太陽勝利での砂運びは一旦終わりにします。動画を最後まで見てくれた方ありがとうございます。もしよければチャンネル登録よろしくお願いします。チビタでした。